この古賀選手はプレーももちろん魅力なんですけど、決めた後のどういう感じなんですか。古賀選手は決めた後すっごい笑顔です。めちゃめちゃ元気です。よっしゃー、かわいいみたいな感じで、かわいい。あと札が出てくる。振りをしちゃったから俺が。いやだ、もう一回、もう一回いける。じゃあもう一回上げてください。ありがとうございます。出てきたよ。はしゃぎすぎてしまいました。はい、で選手が可愛いっていうのはもちろんなんですけど、やっぱり先ほども言ったように、じゃん、感動のドラマがある。あ、それそうだ。はい、そうだよね。そうなんです。個人的に最近もう一番熱くなったなっていう試合があって、それがこちら大阪府大会準決勝の大阪国際滝井高校対 PL 学園高校の試合なんですけど、言ったらこれ予選でしょ。そうです、予選で春高に出場、どっちがするかっていう、もう見てんだ。はい、そこの大阪大会の決勝、準決勝だったんですけど、その試合は、まあ、滝井高校はすごいやっぱ春高にも常連校ですごく強いんですけど、PL 高校は部員がこの時たった9人で、そうなんですよ。で3年生が引退したらもう試合ができないくらいの状況なんですけど、私がとってもすごいなと思ったエースの3年生の方がいて、その方が内田選手。クイズ答えるんだよ。内田選手、でも164センチなの。そうなんです。小さいね。もう普通に強豪校だと170とか後半、170後半あるのが当たり前なので、 その中でバシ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 決めて打って、もうその姿が本当にかっこよすぎて、ちょっと本当にもうしびれすぎて、本当ぜひぜひ見てほしいんですけど試合を。どうなったそれ、結果教えてくれないんだ。滝井高校が勝ったんですけど、はい、で滝井高校が春高には行ったんですけど、あ、聞きたくなかったな結果。聞いといて。やっぱり勝つチームもあれば負けるチームもあって、やっぱり高校生の精神をこのバレーボールとかスポーツにかけるって本当に尊いなと思っていて、そうね、はい、その時間も私は大好きなので、皆さんにもぜひ見てほしいなと思います。田村、言い残したことないですか。春高バレーとか世界バレー のサポーターがをするのがずっと夢で、いつかしたいです。いける、頑張れ。普通に最後自分を売り込んで。そうね。